皆さんこんにちは、とこママ情報局です。今日は鎌倉にやってまいりました。今6月の上旬、梅雨時なんですけれども、やっぱりこの時期になるとアジサイをね、見に鎌倉に来たくなるんですよね。去年は明月院、一昨年は長谷寺のアジサイを楽しみましたが、今年は鎌倉の中でもちょっと穴場と言われているアジサイスポットをね、訪ねてみたいと思います。で、今日はですね、この北鎌倉駅を出発しまして、ハイキングを楽しみながら、そんなねアジサイの見どころを目指したいと思っているんですけれども、そのコース上には、神社仏閣もあるようですので、今日は神社仏閣、そしてハイキング、それからアジサイを楽しむ一日にしたいと思います。それではルートをご紹介します。北鎌倉を出発し、上智寺を経由、コースの中盤葛原岡神社で参拝をし、途中カフェなどに寄り道をしながら大仏のある高徳院横に抜けるルートをたどります。さあ、それではいざ北鎌倉駅を出発。しばらくは車通りの多い道を進みます。関東地方は梅雨入りしてなくて、今日もねすごく天気がいいんですよね。でも真っ青な青空で日差しも強くてね、ちょっとね暑いです。まあでもね、アジサイはね咲き始めて結構ね綺麗に咲いているようですので、楽しみですね。で、北鎌倉の駅がもうねすごい人でした。今日平日なんですけれども、朝もう9時過ぎなんですけど、ものすごい人。あと学生さんたちのね遠足とか修学旅行のね姿もね多く見られました。あと私のようにねやっぱりハイキングをね楽しむような方もねたくさんいらっしゃいました。しばらくはこの道をずっと歩いていきまして、途中ですね、上智寺というお寺の境内へと入っていく道があるみたいなので、そこに向かいます。上智寺ありましたね。鎌倉七福神の布袋尊が祀られているみたいですね。はい、この道を入っていきます。一気に自然豊かな森の中という雰囲気になってきました。ここにもアジサイがたくさん咲いてますね。ツツジもまだ咲いてます。ひんやりしていて気持ちいい。これからまだまだ咲くようなツツジもたくさんありますね。階段を上りきったところに立つ上智寺の鐘楼門。この門の手前にある受付で拝観料を納めて、 QR コードを読み込むと、なんとスマホで境内の音声案内をダウンロードできるんです。上智寺は1386年に鎌倉五山第4位に指定された禅宗の一派である臨済宗の寺院です。鎌倉幕府の第5代執権北条時頼の三男だった北条宗政の霊を慰めるため1281年に創建されました。宗政の息子である第10代執権北条物時が開基となっていますが、実際は宗政の妻と宗政の兄で、第8代執権の北条時宗が創建したと考えられています。ガイドを聞きながら拝観できるのはとても便利ですね。こちらがご本堂です。論下殿と呼ばれる仏殿で、ご本尊は室町期作の木造三世仏坐像で、
県指定の重要文化財です。ご本堂を参拝し、鎌倉七福神の布袋尊像が祀られる境内の奥へと進みます。布袋様はトンネル先の洞窟ですと。わ、すごい。ちょっとした探検気分で進みます。墓地の横を抜けた先の洞窟に布袋尊像が祀られていました。福徳円満のご利益があるとされ、お腹を撫でると元気がもらえると言われています。みんなに撫でられたお腹はツルツルでした。はい、まずは上智寺を拝観いたしました。いや、なかなか素敵なお寺でね、もっとねじっくりと今度来た時はね見てみようかなと思います。で、今日はこの後、はい、こちら源氏山公園と表示がありますね。はい、ここを登っていきます。ここから少し登っていく道になりますね。本当にうっそうとしています。北鎌倉の駅前のにぎわいを見たときは、いや、ハイキングコースもものすごくたくさんの人が歩いてるんじゃないかと思ったんですけれども、この上智寺の奥の方の上りに入りますと、ほとんどねもう前後人がいなくて、すごく静かで鳥の声が響いていて気持ちいい道を今登っています。もうまさしく森林浴。分岐です。こっちがね、葛原岡大仏ハイキングコース、こっちの方向ですね。ようやく人もいました。よいしょ。こっちを進んでいきます。よいしょ。なかなかね、野手あふれる道で楽しいですね。子供たちの声も聞こえてます。スタートして40分ほどでメインスポットに到着です。はい、葛原岡神社。ああ、なるほど。神明鳥居なんです。失礼します。よいしょ。ここにすごい縁結びの男石と女石があります。赤い五円玉の糸を結んでいますね。ちょっと後で授与所の方で聞いてみます。葛原岡神社は後醍醐天皇の中心として鎌倉幕府討幕に活躍した日野利元公をお祭りする神社です。討幕の計画が幕府に知られ、1332年鎌倉幕府によって葛原岡にて悲劇の最後を迎えられました。明治の時代に明治天皇によってその功績をたたえられ、この地に神社が創建されました。日野利元公は幼き頃より学問の道に優れていたことから学問の神様として、また
建武の中興への道を開かれたことから開運の神様として広く崇敬されています。勝運の神龍、御本殿をご造営する際、旧御本殿に収められていた神龍で、約120年間ご祭神をお守りしてきたという龍だそうです。そしてこちらには稲荷社がありますね。稲荷社もお参りしていきます。失礼します。葛原岡神社よりも歴史が古い相槌稲荷社。鎌倉時代の刀鍛冶にゆかりのある稲荷神社ということです。元は別の場所にお祭りされていましたが、鎌倉市の施設建設による移転・政教分離により葛原岡神社の境内に遷座されました。葛原岡神社の参道には紫陽花がずらりと植えられ、鎌倉の隠れた紫陽花の名所となっています。境内の池には蓮の花も咲いていて、とても風情がありました。ここにですね、勝石と書いてある石があるんですけれども、この石に杯を打ち割って願いを込めるという石みたいなんですよね。ちょっとね、やってみようかなと思います。勝石ですね。こちら初ホールを100円お納めしまして、これが陶器の杯になってるんですね。これをじゃあ投げてみたいと思います。願いを込めて。割れなかったらもう一回拾って。ちょっと割れなかったらもう一回やります。今度は気持ちよく割れました。1回で割れなかったので、そう簡単に願いは叶わないのかもしれません。引き続き精進します。この葛原岡神社は縁結びの神社としても有名なのですが、そのゆえんとなっているのがこの縁結びの石。社務所で5円玉のついた赤い糸を授かり、女の人は右側の男石に、男の人は左側の女石に結びつけるのだそうです。ここに祀られているのは縁結びの神様、大国主の御事。これはご利益ありそうですね。最後に御朱印を授かりました。ハイキングでは御朱印帳を持ち歩くのが大変なので、書き置きが授かれるのは嬉しいですね。はい、葛原岡神社参拝させていただきました。とってもね、雰囲気のいい境内で、紫陽花がね、参道にだーっとあるんですけれども、まだね、咲き始めといった感じでしたね。6月の中旬頃でしょうかね、見頃を迎えそうです。で、鳥居を出たところがずっとこのようにね、広場になってまして、ハイキングの方とかね、参拝に来た方の憩いの場になっています。ここ木漏れ日広場っていうみたいですね。この緑の中でね、休憩取れるの気持ちよさそうですね。ということで、私も一休み。お弁当を持ってここでピクニックも良さそうですね。今回はすぐに先へと進みます。この道ね、すごいですね。紫陽花満開になったらもう両側全部紫陽花です。いいですね。紫陽花の小道という名前がついていました。木漏れ日の中をさらに進みます。はい、では今からですね、源氏山の山頂に向かいたいと思います。で、山頂にね、向かうまでの間に源頼朝公の像がね、あると思うんですよね。そちらもね、ちらっと拝見できるんじゃないでしょうか。ちょっと向かいます。
すごい開けてる。あ、ありましたね、ここに。わあ、すごい広場。ありましたね、源の頼朝公の像です。おー、すごい。すごいですね。大きい立派な像があります。この像は頼朝公の鎌倉入り800年を記念して建てられたもの。高さ2メートルほどの大きな像で源氏山公園のシンボルになっています。人気の撮影スポットで私もパシャリ。はい、源の頼朝公の像、こんな立派な像がね、鎌倉にあったんですね。知らなかった。でもね、鎌倉幕府を倒そうとした日野利元公が祀られている葛原岡神社がすぐそばにあって、ここにはね、鎌倉幕府をね作った源頼朝公がいらっしゃるっていうの、なんかねちょっと複雑な関係ですよね、この近さでね。そんなね歴史もやっぱり鎌倉にはあるんですね。さあ、それではこの後は源氏山の山頂に向かいます。源氏山の山頂に行きたいんですけれども、特にね山頂っていうね標識があんまりないんですよ。ハイキングコースっていう標識はたくさんあるんですけれども、でもいくつか山頂に上がっていく石の階段がありますので、そこを登っていくとね山頂に行けるようです。でここにも石段があるので、こういった石段をねずっと登っていったりとか、ちょっと回り込んであっちの方からね、登っていこうと思います。この上が山頂になっています。はい、登ってきました。ここ源氏山山頂ですよね。看板があって、祠もありますね。はい、到着しました。静かな山頂ですね。こんなね石の祠が立っています。源氏山、93メートルの山です。到着しました。源氏山の山頂です。ちょっとね眺望はあまりないですね。ほとんど人も来なくて静かな山頂です。でもね風が通り抜けてすごく気持ちいい。なんて書いてあるんだろう。七福三神、七福神にまつわる何か石の祠のようですね。山頂という雰囲気ではありませんが、一応登頂記念として元のハイキングコースに戻って次なるお目当てへと進みます。看板がありました。
今日の最終目的地ここだったんですよね。やってるかな、ちょっと行ってみたいと思います。やっと着いた。はい、カフェテラスいつきガーデン。なんかちょっと人影が見えるのでやってそう。ありました。オープンとなってます。やったー。結構なね、ハイキングロードをね歩いてきてやっとたどり着くっていうね、いや秘境のカフェですよ。いやー、ここに来たかったんですよね。屋根が見えてきました。嬉しい。すごい素敵。すごいやった。見てください、この赤と白のパラソルがかわいい。鎌倉の自然に囲まれたいつきガーデン。葛原岡大仏ハイキングコースの中間地点にあり、ハイキングの休憩スポットとして人気の知る人ぞ知るカフェなんです。行列を覚悟でね来たんですけれど、ちょっとねまだ時間が早かったみたいで。といってもやはり列ができていました。実は40年以上も前からある歴史のあるカフェなのですが、2022年からはしばらくクローズしていたんです。それが最近待望の復活を遂げ、カフェとして営業も再開されたようなのです。いやー、嬉しいですね。維持管理がとても大変なようで、森林保全のためカフェ利用には別途500円の入園料をお支払いします。さてメニューは絶品ミートソースパスタにいつきガーデンスペシャルカレー、特製クロワッサンサンドも美味しそうですね。とても迷いましたがこちらに決定。特製ミートソースパスタにしました。それではいただきます。麺は平打ちのフェットチーネ。お肉の存在感がしっかりあるミートソースはとっても優しい味付け。さすがイタリアンのシェフのお料理だけあって本格的。こんな自然の中で絶品ランチがいただけるなんて贅沢すぎます。追加でデザートもお願いしました。こんな可愛いアイアンのカゴに入れて持ってきてくれるんですよ。デザートは特製コーヒーゼリー。ゼリーにたどり着かないくらいクリームたっぷりで美味しそう。ほろ苦くて滑らかなコーヒーゼリーにミルキーなクリーム。これぞまさしくホームメイドの味わい。美味しいです。今回はハイキングコースからアクセスしましたが、ハイキングはちょっとという方もご安心ください。実は鎌倉駅からもアクセスできるんです。アクセス情報も概要欄でご案内しておきますね。さあカフェで一息ついて元気復活。ここからはハイキングコースのゴールに向かってひたすら降りていきます。結構な急な荒い道。危険なとこもあります。足滑らさないように気をつけて。よいしょ。そして階段が出てきました。これ下り切ったらもうゴールですね。道路が見えてきました。
いしょ。はい、降りてきました。ゴールしました。ここからはもう普通の一般道ですね。はい、ということで、じゃあもうこの流れで締めをね取っちゃいたいと思います。鎌倉の源氏山ハイキングコースいかがでしたでしょうか。北鎌倉を出発して、大仏へとね、続いていく、結構定番のねハイキングコース、源氏山の中をずっとね通って、やってきました。当初いろいろちょっとねコースの予定はあったんですよね。途中で鎌倉駅の方に降りる道があればなんて思ってたんですけど、結局大仏さんのところまで、ハイキングコースがずっと続いていたので、その道をたどってきて、ゴールしたという感じです。はい、初めてねこの源氏山のハイキングコースを通りましたけれども、最初、お寺、そしてね神社の参拝もできましたし、あとやっぱり、咲き始めのね紫陽花も楽しむことができて、でね、結構ね、低い山ではあるんですけれどもワイルドなね山道を歩くのも楽しめました。いやでね、鎌倉の歴史にもね触れることができて、すごくね充実したハイキングコースになっています。今でもね長谷寺とか鎌倉駅のあたり、明月院とかね、あの辺りはすごく人でにぎわっているんですけれども、このねハイキングコースは結構ね静かに山歩きができる、そんな場所でした。そういうね違う鎌倉の一面も楽しめて、今日はね本当に充実した一日でした。こんな感じで、もうねすぐそこが大仏さん、鎌倉といえばね大仏ですけれども、今日ね大仏まで行ってしまうとあまりにも盛りだくさんになってしまうので、大仏さんはまたいつかの機会に撮っておこうと思います。今日はですねこれから、本当はここの最寄りの駅は長谷駅なんですけれども、長谷駅から江ノ電乗って鎌倉まで戻ってもいいんですが、せっかくね今日は歩く日なので、ここから鎌倉駅まで歩いて戻ります。30分ほど歩いて鎌倉駅に到着。さすがに疲れました。お伝えした内容は時期によって異なる場合がございます。最新の情報はホームページなどでご確認くださいね。ご視聴ありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。